じゃなくて、なんかアメちゃんとかさ、おうどんなアメちゃんとかグッチョとかどういうのをお好みなさいとなんかできるだけたくさん交渉してみたらいいんじゃん。一個だけやろ、あの先生。おうだからそんなんなっていうお汚い。アメちゃんは1個でも袋でめっちゃ時間かかんねん。 1個やけ一個やな。ダメ元で言うだけ言ってみたいな。あ、そうやな。ハーゲンダッツやな。ハーゲンダッツアイスクリーム。あれ食べたい人気やな。じゃあ頼んでみ買ってくれるかも分からない。富永先生どこやろ、上やろ。梅なんてまだ上やあ、上。